朝は、その日の設計図を描く時間です。どう始めるかで一日が決まり、その一日が積み重なって、1週間、1ヶ月、そして1年になります。だからこそ、始まりが大切です。今日は朝一番の一杯についてお話しします。小さくて、でも力のある習慣。それは水です。水が大切なのは知っていても、案外、続けられていないことが多いですよね。なぜ水なのか、いつ、どれくらい、どのように飲むのか。そして、最近流行のレモンウォーターは誰に向いているのかまで、わかりやすく整理します。まず、なぜ朝の水なのでしょうか。私たちは寝ている間に呼吸や汗で水分を失います。朝の一杯は、乾いた身体を優しく起こし、胃を刺激しすぎずに消化の準備を助けます。夜の間に濃くなった血液の巡りにも、緩やかに役立ちます。大事なのは、身体を驚かせない優しい指導です。では、いつどれくらいどう飲むかをお伝えします。基本はぬるめの水です。温度は3040度。量はコップ1杯。20250ml。起きてから10分以内に。飲み方は510口に分けて。ゆっくり。氷水を一気飲みするのは避けましょう。就寝直前に飲みすぎるのも避けましょう。心臓腎臓のご病気がある方や利尿薬を服用中の方は、必ず個別の指示を優先してください。続けるコツもお伝えします。ベッドのそばにコップを置いておきましょう。尿の色が薄いレモン色なら、水分状態はおおむね良好のサインです。外出時はタンブラーを持ち歩くと、自然と水分補給が増えます。次に、多くの方が気になっているレモンウォーターです。レモンウォーターは水をもっと飲みやすくするための補助と考えると良いでしょう。基本レシピは簡単です。コップ1杯20250ml に薄いレモンスライスを12枚。またはレモン果汁を小さじ12。温度はやはりぬるめに。では、どんな方に向いているでしょうか。水の味が苦手で、普段の水分摂取が少ない方。食後に胃もたれしやすく、さっぱりしたいとき。軽い運動の前後に、喉を心地よく整えたいとき。こうした場面では、レモンウォーターが習慣づくりの心強い味方になります。注意が必要な方もいます。逆流や胃炎など、胃が敏感な方はしみる感じが出ることがあります。歯がしみやすい方はストローを使い、飲んだ後に水ですすぎ、歯磨きは30分ほど空けましょう。血糖を管理している方は、スティック状ポーションのレモン製品の糖分香料カロリーを必ず確認してください。スティック製品を選ぶときのチェックポイントは3つです。無糖または低糖であること。原材料表示が短くてシンプルであること。1回分の量とナトリウム、カロリーが明確であること。この3つを守れば、ほとんどの落とし穴を避けられます。ここで一度まとめます。朝一番の基本は、ぬるめのさゆさゆに近い水です。レモンウォーターは、午後や食後に少量、習慣を助ける補助として使うのが安全で効果的です。今、この瞬間にできることを一つ選びましょう。起きてから10分以内に、ぬるめの水をコップ1杯。今日は、この一つだけで十分です。きっと一日のリズムが変わります。最後に一緒に復習しましょう。ぬるめの水をコップ1杯から始めましょう。レモンは少量だけにしましょう。原材料表示を必ず確認しましょう。
もう一度、ゆっくり。ぬるめの水をコップ一杯から始めましょう。レモンは少量だけにしましょう。原材料表示を必ず確認しましょう。今日の要点です。起床50分以内に20万 250ml のぬるめの水。レモンは午後食後に少量。イヤハが敏感なら無理をしない。スティック製品は、無糖シンプルな原材料1回分の明記を確認。あなたの最初の一杯は、水ですか？レモンウォーターですか？コメントで一言、教えてください。続けることが力になります。今日も、気持ちよく始めましょう。물, 물. 물을 자주 마셔요. 물을 자주 마셔요. 미지근한 물. 미지근한 물. 미지근한 물을 마셔요. 미지근한 물을 마셔요. 한 컵. 한 컵. 한 컵만 마셔요. 한 컵만 마셔요. 기상 후. 기상 후. 기상 후에 마셔요. 기상 후에 마셔요. 공복. 공복. 공복에 먼저 마셔요. 공복에 먼저 마셔요. 천천히. 천천히. 천천히 마셔보세요. 천천히 마셔보세요. 레몬수. 레몬수. 레몬수를 오후에 마셔요. 레몬수를 오후에 마셔요. 소량. 소량. 레몬은 소량만 넣어요. 레몬은 소량만 넣어요. 성분표. 성분표. 성분표를 확인하세요. 성분표를 확인하세요. 무가당. 무가당. 무가당을 고르세요. 무가당을 고르세요.